定事務所はこちら。フリーダイヤル0120-166-150へどうぞ。0歳からの才能開発で幼児が英検4級、3級、準2級に見事合格。小学生が2級に合格。ELK 英語王国は岡山駅西口から歩いて5分です。手すりやつり革におつかまりください。次は西川緑道公園前。西川緑道公園前です。あなたの健康は歯から生まれます。一緒に歯のことを考えてみませんか？予防治療からインプラント治療まで、ドレミの町6階、ピックルーム会員のドレミクサクリニックへおいでの方はここでお降りください。次は終点、岡山駅。岡山駅バスターミナルです。あなたに合った求人がきっとある。福祉の仕事をお探しの方は、岡山市北区南朝、南プラザ1階、岡山県福祉人材センター、226-3507へ。選んでよかったと思える仕事。それは自衛官。総領力と清水聡が応援します。自衛隊岡山で検索。目に関することは土日も診療の相馬眼科医院へ。相馬眼科医院は天満屋バスステーションすぐそば、内竹飛び27階にございます。岡山県交通安全協会からのお願いです。岡山県交通安全協会ではハンドルキーパー運動を推進しています。飲酒を目的とした会合などには、あらかじめお酒を飲まない運転役を決めておくハンドルキーパー運動の輪を広げましょう。車内にお忘れ物のないようご注意ください。毎度ご乗車ありがとうございました。次、止まります。バスが停車するまで席をお立ちにならないでください。